月15日は成人の日。ここ岩手県大船渡市でも630人の若者たちが晴れて一人前の祝福を受けました。ところでこの大船渡市の中でも佐野町は山に囲まれ高地に恵まれぬ貧しい町。そのため次三男は出稼ぎに出なければなりません。藪入りで帰ってきた娘さんは家中はもちろん近所の人々も総出で出迎えられます。このように昔からの苦しい生活を生き抜くため、ここには111年前の嘉永4年から佐野契約会と呼ばれる自治組織が今日まで残っています。この会では16歳を迎えた若者は昔ながらの元服を行って会員となるのです。成人の日の翌16日はその元服の日。町を挙げてのこのお祝いの式は、まず昔のままのいかめしい嘉永の定めの朗読から始まります。一つ、お百姓に恥愛の慰めは何分進みいたす候こと、いたす候なお今日にしかるべき候こと、嘉永4年9月15日。連番状に欠番ならぬ母印を押して定めに従うことを誓います。そして会長さんからの杯でまずは一人前。晴れて祝杯をあげる今年で111回目を迎えた道の国残る昔ながらの成人式でした。